しゃれ。松ぼっくりのおしゃれな作り方。おしゃれ松ぼっくり注意したら緑になる。松ぼっくりが終わったら緑。うんだと思います。お、緑、青、綺麗な緑。エメラルド。写真撮りましょうか。カメラ持って。お二人のあ、いいんですか。撮らせてください逆に。すいません、逆に。 iPhone のカメラしかない。お願いします。これで映るんかな。映るんですか。光つけます？あ、ライト。はい。こちらからがいいかもしれない。あ、いい感じかもしれない。はいチーズ。はいもう一枚いきます。はいチーズ。ありがとうございます。はい。光使うの。映ってます。映ってます。ちょっと。本当だ、向こうから見たら。あ、そしてまたあ、後ろが綺麗だ。これは冬になるからですか？そうです。以上はい夏はしてなかったです。もう多分危ならん気がします。